始まりました。本日なんですけど、今日は持ち物を手放していきます。ミニマリストが自分の持ち物を手放していきながら皆さんに注意喚起をしていきます。この動画を最後まで見れば、俺もあれが手放せるな、ケミストリーくんかけてます。いろいろな発見がありますので最後までご覧ください。それでは早速始めていきます。レッツミニマリッシュ、どうぞ。早速始めていきます。やっちゃいます。いくよ。ミニマリスト持ち物手放す。まずはじめはこちら。はい、こちら何かというと、もちろん耳当てです。最近寒いんでね。あ、違うでな、すいません。これはですね、なんとってそのままやんのかい。そのままやってもそんなにわかんなくない。こちらは AirPods Pro のケースです。最近はちょっと外していて、やっぱりそのままが可愛い。最近ではつけていなくてこのままでいいじゃんっていう感じで丁寧に扱うようになったので、こちら手放していきたいと思います。これから目のカバーとして使っていきます。難しかったよ。本当は iPhone のカバーだってつけないでそのままがいいんですけど、 iPhone は傷ついたら嫌だから。皆さんもそうですよね。傷ついたらショックが大きすぎる。引きこもりになってもうパーカーのフードから出てこられなくなっちゃう。皆さんもカバーってつけたくなりますよね。なんだその切り口、最後まで聞いて。カバーってつけたくなりますよね。なんかカバーとかケースとか買いたくなるんですけど、本当に必要ですかって。うちのおばあちゃんの家でよくあったのは、のれんをやたらつけたがる。ドアがあるのにのれんをつける、あれも一種のカバーだね。トイレの話になるんですけど、便座カバーは僕は必要。だってあったかくならないんだもん。空気椅子みたいな状態ですることになるので、それはやめろ。すいません、こんな話。まあ、カバーとかケースとか外してみたりすると案外スッキリしていいものですよ。スケルトンのものとかね、何でもかんでも物を増やせばいいっていう問題ではありません。そのままの状態っていうのも見てみましょう。こちら手放しますって、これむずいよ。はーい、次。はーい、次、こちら。はい、こちら何かというと、これはめちゃめちゃヘビースモーカーだ。これでパコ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 吸っているんだ。ブーン。なんだそれ。すいません。こちら、葉巻でも電子タバコでもなくて、モバイルバッテリーです。ですって言うね。すいませんです。はい、モバイルバッテリーなんですけど、華奢で可愛いんですけど、長く使っているから、なんかそんな充電の容量も減ってきちゃって、それに僕最近 iPhone 買い替えたので、やっぱこれより大容量じゃないと無理。もうこれでは1回分も充電できないぐらいになってしまったので、手放していきます。最初は大丈夫だったんですけど、劣化してきて充電が全然できなくなりました。何やってんの？すいません。皆さんもタバコはやめましょう。体に悪いよ。お金もかかるし。何の話？まあどっちでもいいよ。良ければね。何でもそうですけど、自分に見合ったもの、自分に適したものを選ぶってのは大事ですね。僕のように変えたことで合わなくなってしまうものもあるし、目には見えにくいけど劣化しているものっていうのもあります。綺麗だし状態変わってないからね。皆さんも目に見えないものの劣化チェックしてみましょう。こちら手放します。でも一回タバコ休憩。だから私はすいません。ですですって言うね。ほーい、次。はい、続いてこちら。はい、こちら何かというと、はい、こちら2022年に大流行する帽子です。髪の毛を出せるのもポイントです。一人キャンプ用のテントとしても使えます。あ、違うだな、何言ってんの。同級生絶対見ないで。はい、こちらどうして手放すかというとって、そのままやんのっけ。取ります。はい、こちらまず何かというと、スーツを保護するカバーかな。クリーニングとかに出した時についてきたのかな。押し入れの上の収納をパッと見てみたら、これがねしまわれてました。シンプルに使っていないから手放します。これからはマフラーとして使います。使わないよ。てか汚いゾーンはバチゾーン。取ります。皆さんにも気をつけてほしいのは、高い場所、奥の方、取りづらい場所、見えづらい場所に物を置いてしまうと忘れてしまうということ。もうとっくに手放せるようなものを持ち続けてしまう原因にもなるし、いいもので使えるものなのに忘れてしまう。服を取りづらい場所、引き出しの奥の奥の方にしまって、手前にも服を置いてしまう。気づかずに冬物なのに冬が終わってしまった。あなたにとっても服にとっても良くない。物をしまったり置いたりするときは慎重に。せっかく持っているんだから使いましょう。持っているのに使わないっていうのが一番無意味です。こちらももっと昔に手放せたはずなのに、1年ぐらい放っておいてしまったかな。こちら手放します。皆さんもチェックしてね。終わったということで、今からランニングに行ってきます。はぁ、あ、暑い暑い。タオルじゃないゾーン、汚いゾーンはバッチーゾーン。ほーい、来た。はい、今日もこの時間がやってきてしまいました。ミニマリストが手放すものもあと一つとなりました。早速発表に移ります。ミニマリストが最後に手放すものいきますよ。こちら。
こちら何かというと無印良品のジュートマイバッグです。はい、こちらでーす。こちらもう2年ぐらいかなエコバッグとして使っていたんですけど、もうこれ1個ほぼ毎日使っているのでだいぶ劣化してきてしまいました。なので手放していきます。もうボロボロの新和紙は相当働いてもらいました。こうやって背負って使っていたんですけど、なんかとんがっちゃってるゾーン。こうは使ってません。もう中の部分が破れていたりとか、そろそろかなと思って手放していきます。無印良品のものだけど高くないのでね、買い替えようかちょっと検討したいと思います。今でもおすすめなぐらい街もあって使いやすかったです。物を大事にするってことはいいと思いますけど、例えばクシャクシャクシャっと劣化した状態で僕が持っていたりとか、じゃあ例えば服がボロボロでお気に入りだとしてもおしゃれだとしてもめちゃくちゃ劣化してきているものをそのまま着ていたら自己満足とはいえど、人からの見栄えもさすがに気にしたいよね。大事にするのは本当にいいことですけど、状態も気にしたいところです。僕は欲張りな人間かもしれませんが、せっかくだったら人のリアクションもないよりはあった方がいいし、状態のいいものは使いたいかな。もう長年使ったという自負もあるし、こちらを堂々と手放したいと思います。皆さんにも言いたいこと、大切にするというのはどういうことですか？持っているだけで慎重になりすぎてあまり使わない、長年持ち続けているその時間が大切にしているということですか？持っているだけの期間より使っている期間、着ている期間とかの方が大事じゃないかな。僕は持ち物が少なくて使用頻度が高いので早めに劣化してしまうものも多いけど、手放す時には大切にしたな、ちゃんと使ったなと思いながら手放しています。まあいろんな考えがあると思いますけど、皆さんの持ち物を大切にしてあげてください。手放します。お疲れ様。はーい、これでおしまい。はい、今日手放すもの一気見せ、それがこちら。今日はこちらを手放します。はい、AirPods Pro のケース。あは、俺頭開いちゃったな。頭がパッカンって開いちゃったよ。なんだそれ。こちら手放す。お疲れ様。はい、モバイルバッテリー、大切な持ち物でした。お疲れ様。こちらのスーツのカバー手放す。はい、こちらジュートマイバッグ、めちゃくちゃスーパー行ったね。こちら手放します。お疲れ様。はい、今日もこちらが手放せます。ありがとうございました。はい、いかがだったでしょうか。今日も持ち物を手放していきました。いざ自分の持ち物を手放すとなると悩みますよね。手放すのって大変ですよね。僕は逆に長年使っているものの方が使ったという感じがあるので手放しやすかったりもします。皆さんはもしかしたら長年使ったものの方が手放しづらいのかな。長年使って大切にしたという気持ちがあれば、手放す理由があれば、新しいもの何にしようかな、そういうワクワクが時々あるのが僕はとっても好きです。今の自分の持ち物を大切にする、僕がやっているのはただ単にそういうことです。はい、今日の動画が参考になったよ、共感できたよ、モチベーションも上がっちゃったよと少しでも思っていただけたら、グッドボタンで教えてください。ちゃんちゃんねるねる、チャンネル登録もよろしくお願いします。はい、それでは本日は以上です。また会いましょう。バイバーイ。お別れです。